少女の願い。私にとっては5分の2ではなく2分の2なんです、と先輩の方から教えてもらったんです。彼女のお母さんからそんな話を聞いたとき、正直胸が熱くなった。そうだよな、と思った。同時に、当たり前ってなんだろう、と考えさせられた。今回の主人公は、小学2年生の女の子だ。彼女には、先天性手指劣手症という障害がある。生まれつき、右手の指が2本欠損して生まれてきた。そのことを何気なく友達に聞かれ、悩むこともあるという。そんな彼女との出会いは今年の1月、僕が主催する講演会にお母さんを説得し、自分の意思でやってきた。当時小学1年生の女の子が2時間椅子に座っているだけでもすごいが、彼女は内容もしっかりと受け止めてくれていた。助けてもらうことは恥ずかしいことじゃないんだよ。助けてもらった経験のある人はいつか必ず助ける側に回る。だから本当に辛くなる一歩手前で誰かに頼っていい。彼女の心に届いた言葉は、僕が学校など各地で講演をさせていただくとき必ず伝えていることでもある。やっぱり助けてって言えなかった。彼女からそんな報告を受けたのは6月のある日のこと。どこか罰が悪そうに少し小さな声でそう伝えてくれた。その様子が全てを物語っていた。彼女の中に罪悪感みたいなものがあると感じた。ひょっとすると怒られてしまうんじゃないか、そんな思いもあったのかもしれない。だから僕はゆっくりと笑顔を作ってこう続けた。でも僕には言えたじゃん、助けてって。前夜にお母さんから連絡はもらっていた。コロナによる一斉休校が解除され、学校が始まって間もないこのタイミングで、クラスメートから何気なく手のことを聞かれてしまい、少しナーバスになっており、長野に連絡してほしいと言われていたこと。僕は明日はパソコンの前に待機していますとだけ伝えた。自分でもいつものことだと分かってはいるけれど、今回の言葉は特に嫌な気持ちになったこと。学校での出来事を家族に相談したら、家族は全員で受け止め、全然変じゃないよと言ってくれて嬉しかったこと。でも家族以外の人はどう思っているか分からなかったから、僕に相談したくなったこと。お母さんから、じゃあ長野さんって変だと思う？って聞かれて、全然変じゃないよと答えたこと。1時間に及ぶ話し合いの中で彼女から受け取ったのは、自分は変なのかという痛烈な問いだった。自分が大切に思っている何かが否定された時、大人でも不安になる。まだ8歳になったばかりの少女がそんな不安を全身で抱えて一夜を過ごし、学校から帰って今目の前にいる。言うまでもなく、実際に僕と話すことを決めたのは彼女自身だ。おやつの時間を削ってでも長野に相談してみようと思ってくれたことがとにかく嬉しかった。話し合いも中盤に差し掛かった頃、どこか吹っ切れたような笑顔で、初めて長野さんに相談できてすっきりしたと彼女は言った。その言葉を僕は生涯忘れることはないだろう。遡ると1月の出会い以来、僕たちは双方向の関わりを続けてきた。オフラインで関わった1、2月にはその日使ったキャッチボール球にサインしてプレゼントしたし、彼女は得意な縄跳びを自らみんなの前で披露してくれた。もしかすると一人だけ電動車椅子に乗った長野は右手で投げたボールであることに意味を見出したのかもしれないとは
その場を共有したカメラマンの言葉だ。ちなみに冒頭に紹介した5分の2ではなく2分の2なんですというエピソードは、彼女の母が先輩当事者から直接かけられ僕たちに共有してくれたものだ。ないものを嘆くよりもあるものを生かす、そんなメッセージを受け、直後には参加者全員で、普通とは当たり前とは見た目が違っちゃダメなのをテーマにディスカッションも行った。そんな流れを経て3月以降は全てがオンラインに切り替わり、4月5月はリモートで国語と算数のマンツーマン授業を実施。そして自粛期間中にやってきた彼女のバースデーにも誕生日スペシャル授業を企画。学校に行けない日々を逆手にとってず全力でお祝いした。そんな積み重ねが今につながっていると思うと全てが尊く思える。当初は5月で終了予定だった授業での関わりは夏を超えた今も不定期で続いている。それは最後は嫌とまたしても思いを伝えてくれた彼女のおかげだ。最後を拒んでくれた彼女に僕ができること、それはもういいよと笑顔で言われるその日までそっと見守り続けることだ。それが何でも自分でできる私の手は全然変じゃないよと教えてくれた彼女からの最初のお願いなのだから。最後までご清聴いただきありがとうございました。